さてここからは秋の歌となります。爽やかな秋の風景、秋の夜長の手遊び歌などをお楽しみください。原曲は1924年の證誠寺の狸囃子。証誠寺といえば狸の太鼓ですが、この曲は着物を着た少女が花を摘んでいるようなイメージで、お琴のようなアレンジがところどころに出てきます。後藤美香先生の素敵な編曲をお楽しみください。それではどうぞ。